確かにね、私今年の G1、情けないほどの成績ですよ。でもね、もう出る気ありませんから、終わり良ければ全て良しということでね、このコーナーから、おさらばしたいと思います。まあ、とにかくね、有馬記念、これ自信ありますから、まあ、本命発表します。はい、どうでしょうか、ちゃんと見えますか。まあ、とにかくね、京都大賞典から天皇賞だけスキップして、ジャパンカップ有馬記念というね、ローテーションでしてね、まあ、前回もね、差のないところも2回とも差のない競馬してるんですけど、こう京都東京だとね、まあ極端な話、究極の切れ味が求められちゃうんですよね。まあ、そういう競馬ちょっと不向きでしてね、ちょっとスタミナとかパワーとかね、そういうものを求められる競馬に、向いてるものなんでね、クレの中山ちょっと馬場も使い込んで荒れてきてと、そういうところでね、この馬に全てプラスに作用するんじゃないかなと思っております。はい、対抗はね、ゴールドシップね、まあここが引退レースですね。まあ要は力発揮するか発揮しないか、まともに走ったら圧勝まであるでしょう。まあそれはそれでね、ご苦労さんと。私この馬ね、デビュー前の函館からね、2歳の時から見てる馬なんでね、ちょっとこう愛着というかね、そういうものもあるんでね、まあ、勝ってくれれば万歳というところもあります。黒三角をね、13番のルージュバックにしました。まあ、結果的にですけど、まあ、秋ね、夏場順調さを欠いた分、秋がね、エリザベス女王杯オークスからぶっつけっていうローテーションになっちゃったんでね、この点でね、こうついてないなっていうところの馬ではあるんですけど、この有馬記念だけを考えると、順調だった馬は、まあ、秋の例えば天皇賞を目指してきっちり作っていくわけですよ。でそこから徐々に下がりながら有馬記念を迎えるわけなんですけど、この馬の場合は夏場にちょっとこう下がっちゃった分だけ上がりが遅いわけですよね。まだ上がってるところなんですよ。上昇カーブの中で迎える有馬記念、他の有力馬が下降カーブの中で、ね、迎えるのと、ここがね大きな違い。白三角の4番っていきましょうか。リアファンですね。であとはね、この白三角が3頭、はい、4番のラブリーデイ、7番ゴールドアクタ、11番北三ブラックですね。あとね、ちょっと印を抜いたところで面白い、1番のオーシャンブルーと6番のアルバートですか。ちょっとね、まあ当たるんでね、まあ来年からね、ここからここで当たって終わりよければ全てよしという形で締めて、来年からはね、当たりまくる男になるんで、まあこんな仮面をかぶるね、外しちゃまずい、まあ、こんなね、仮面をかぶることもないんで、もう終わったらこの仮面はこうね捨てたいと思います。以上です。